周年、誠におめでとうございます。言葉や文化の違いは壁と言われますが、見方を変えればこの壁は新しい文化、コミュニケーションの入り口ではないかと思います。日本語広場絆は外国人住民と日本人住民の新しい文化を開く扉であり、本市の多文化共生を推進する原動力としてのこれまでの活動に感謝申し上げます。絆のますますのご発展と皆様方のさらなるご活躍を期待しています。ありがとうございます。彼らにとってこの日本語っていうものが、この生活を、こなしていく上でいかに大切で重要なものなのか、本当に来日している子たちについてはもう本当にそういった実感のもとに日々勉強させていただいているかと思います。でこれまで本当にボランティアでご指導いただきました、教室の先生方、それから運営の皆様に心から感謝しております。これからも外国人と日本人が共に共存し暮らしやすい街づくりをぜひ力を貸していただきたいと思います。日本語広場絆の誕生で留学生たちは日本語や日本文化を学ぶ機会ができました。さらに地域の情報も得やすくなり、生活の質が向上しました。私はキーファの役員としてだけではなく、発足当初から一ボランティアとしてたくさんの生徒たち、彼らを支えるスタッフを見てきました。信頼関係が深まるにつれ、彼らも市民としての居場所と活躍の場ができました。絆が草津市の多文化共生への道筋を作ってくれたと確信しております。スタッフの皆さんに心から感謝申し上げます。また私個人としては、この10年間の生徒たちとの交流が人生の宝物です。ありがとうございました。いつもお世話になりました。今度日本語広場の10周年のおめでとうございます。これからもますます良くなることをお祈りします。初めての外国、短期留学で日本に来ました。基本的な日本語すら知りませんでしたが、辛抱強くとても親切に教えてくれた先生方に感謝しています。必ず日本に帰ることを約束して、1年後私が戻ってきた時、キーファーの先生たちが私を待っていました。それから4年経った今でも、先生たちは家族のように私を支え続けています。
語広場絆がスタートしてから10年が経ちました。卒業生はたくさんの思い出を胸に草津から世界へ羽ばたき活躍し続けています。10年前に始まった絆のバトンは多くの卒業生に引き継がれ、関わったさまざまな人の心に多文化共生の種をまき、この地に根付かせました。これからも未来に向かってこのバトンを引き継がれていきます。私たち、そして皆さんの手で